なんすか、俺これで勝てるかもしれん。はい、エルカチャンネルのショーでーす。キルカキー。なんだ元気ないな。いや、疲れてんだ。そんなあなたにはこれつけようか。いや、いいです。ダメ、いい、いらない、うん、それは大丈夫。そう、うん、ねえ、てかね、うん、キリトのその頭は何よ。え、夏仕様。夏仕様、なんか出所したみたいな頭になってる。それそのままそっくり返すよ。ねえ、ツルツルになったもんね、俺も。本当はもうちょっと短くしようかと思ったんだけど。いや、それ以上ならないんじゃね。いや、一応ツルピカにしようかと思ったんですけどね。いやー、じゃあ早速今回の動画なんですけどね、ソードアートオンラインのウェハースが入ってるやつ、お菓子のに何すかカードが入ってるやつ。何すかそれは。はい、こちらをですね、当たるかなと思って用意したので。ただですね、近所のスーパーに行ったんですけど、店頭に置いてある分が10個しかなかったんですよ。で、前にあったらしいんですよ、2回で。今回第3弾なんですけど、全部で24種類ですね。キャラクターカードが 8種類かな、とビジュアルプロマイドカード、浴衣バージョンっていうのが3種類。おお、いいね。そしてビジュアルカード水着バージョンが10種類、それと別で普通にビジュアルカードが、これは2種類かな。2種類だからあるんですかな。はい、でシークレットが1つ。1つ。2つじゃねえんだ。はい、多分ここは大体ちょっと予想はついてるんですけど。で、これ今回ですね、シークレット、まあ言っても数が10個しか揃えれなかったので、シークレットが当たるなんて思ってません。ただ狙いどころ、このキャラクターは出てほしいなっていうのがあるじゃないですか。あるね。ちなみにキリトは誰が出てほしいですか。もちろんアスナですね。え、キリトですか。え、そこキリトの水着バージョンがいいの。え、そこはそう言った方がいいの。いや、ここはここはね、相手の、うん、あー名前が出てこん、ほら、武器屋、あー、エギルマッチョ。あー、エギルもいい体してるからね。もしくはもう一人クライン。はい、クラインの浴衣も。あー、なるほど。あ、いや、あ、浴衣ねえわ、3種類だから3種類確定だもん。3種類、浴衣の3種類。あ、でも3種類難しい。でもね、実はパッケージの裏にですね、2人浴衣バージョンが載ってるんですよ。おお、どれですか。それ言っちゃうと、え、言った方がいい。え、いい。そういうことで、開けていきたいと思います。さあ、ここに出しちゃいましょう。さあ、パッケージが2種類あるんですけど、うん、こっちは初期の方かな。初期いいね。初期かっこいいですよね。かっこいいね、キリト。ね、アスナの顔って。こっちがですね、最初のあのゲームの世界から出た後かな。ですよね。ね、で、ここにちょっとね、見えてる感がね、水着はもう映っちゃった。あー、勇気じゃないですか。さあ、そういうことでですね、カードを開封していきたいと思います。最初はグー、じゃんけんぽい。あー、行こうでしょ、行こうでしょ、行こうでしょ。はい、勝ちました。カードありません。あ、ありましたね。さあ、1枚目のカード、何でしょうか。もう一回、なんか、あ、これは誰ですか。アリスじゃないですか、ね、アリスですね。
アリスゲット、アリスの水着バージョン、ちょうどパッケージに書いてある安いですね。はい、なるほどね。ちなみにですね、中に入ってるウェハース、これ美味しいんですよ。これは後でエルカチャンネルのみんなで食べたいと思います。ここ大事です。はい、いただきます。開封。裕次郎、裕次郎、なんだ裕次郎って。石原。裕次郎じゃないか、裕次郎か。さあ、これはね、どう見てもアリスに軍配が上がるんじゃないかと思います。あ、ベルクベルク、違う、なんか声が聞こえる。ベルクから、誰だ、誰ですか、これは。それも友情じゃないか。ですですね。さあ、誰かな。やったやった、これは俺は当たりだと思う。浅田さんだ。来たぜ浅田さん。どうだ浅田さん。僕もそっちいい。さあ、2回目はね、もうこれは言わずと知れて、裕次郎と浅田さんなら浅田さんだと思うんだ。ですです。はい、ちょっと今弱ってるよね。弱ってますよ。誰だ。おお、誰ですか。アスナが来た。これは誰ですか。バサクヒーラー。これは強いぞ。これはん、もうシークレットでいいんじゃないですか、これ。いや違う、それはシークレットじゃないと思う。やったね、バサクヒーラー来ましたね。これはちょっと額に入れますよ。額に入れるんだ。高校なんですけど、これ今バーサークヒーラーが来ましたんで、これはね、シークレットじゃないから俺の勝ちでしょ。これかシノンですね。あー、待って、またなんかね、ちょろっと見えたけど水着っぽいよ。なんすか。俺これに勝てるかもしれん。いやいやいや、これに勝てるやつはないでしょ。いや、皆さん、いやいや、あのね、バーサークヒーラーのアスナに勝てる唯一のものが今見えた。唯一のものって言ったらね、シノンの水着ぐらいしかないよ。いやいやいや、もっともっとある。おお、これより上ですよ、皆さん。どう思います。いい、ちょっとそれそのまま出しといて。ああ、出しとくね。いい、はい、いい、はい、いくよ、はい、せーの、はい。誰ですか。アスナの水着バージョン。これは皆さんどう思います。いや、いや、もう見てみ、ほら。これはもうちょっと皆さんに判定して。いやいや、判定も下手くれもなかろう。そりゃアスナがいいよね、みんな。アスナがいいけど、こっちよりもやっぱこの水着の方でしょ。ここはちょっと保留で引き分けということで皆さんに判定してもらいましょう。なんだそれ、譲らねえな。ちょっとちょっとショック受けたな今でも。うん。これすごかったの。これはすごいよ。アスナの、アスナにアスナを対抗したからね。今ちょっと2人ともなんかこうちょっとテンション上がってきてます。誰だ。誰、俺が欲しい、それ俺欲しい。誰ですか、それは。浅田さん水着バージョン。これは俺欲しい、そっち俺欲しい。浅田の水着とかええよ。いいよ、買えよ。あー、浅田さんか、シノンの方が良かったかな。いやー、浅田さんいいよ、やっぱり。浅田さんに対抗できるの来ないかな。あ、
お、何ですか？ごめん、ちょっとね、俺さっきからずるいことしてるんだけど、チラ見しちゃってあのね、うん、浅田さんの水着には勝てない、うん、言っとくけど、これは、うん、ただ、うん、純粋にキリトは喜ぶ、おお、俺が喜ぶ、ほうほうほう、あのこういう水着とか、うん、そういうの抜きにして、うん、純粋にソードアートオンラインというので見れば、うん、キリトは喜ぶ、ああ、はあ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 、いいっすか、いいよ、いいよ、いいっすか、想像ができた、はい、でしょうねはい、あのこの全員集合バージョン、これ、これ言った通りでしょ、うん、純粋に楽しめるとかの、これ、これ良かったと思います。ユージオが出た時、と思ったよ、あの、ね、あのこの2枚以外は全部多分いいんじゃないですかね、これ以外は。いや、まあ、ユージオに悪いけど、あのごめんね、あのユージオすごい人気あるのよ、そう、声優さんもかっこいいからね、なんだけどやっぱりね、ソードアートオンライン純粋に見たいならやっぱ女性陣と、あとさっきのあの全員揃ってるやついいじゃん。ラストは、うん、一斉に行きます、せーので行きましょうか、一斉に行きます、はい、はい、お、じゃあ俺も今回見ない、俺見ない、行くよ、せーの、お、誰ですか、俺妹、これは誰だ、ゆうき、ゆうき水着バージョンです。もうこれはね、言ってもさ、ゆうきの水着バージョンの方が強いでしょう、しかもこれ、パッケージに載ってますね、載ってるやつでしたね、リーファは言ってもリーファ状、普通の状態なんで、うん、やっぱりここは見比べちゃうとゆうきの方がそれも水着バージョンってことで、うん、あ、強いかなと思います、うん、さあ、全部抜き終わりました。上が俺、下がキリトね、順番にもう一回見てみましょう。あのね、ちょっとね、照明の反射もあって、あのフィルム、このビニール包装のやつがね、反射してちょっと見づらいんだけど、一発目アリスの水着ね、キリトは、ね、で俺はユージオの水着ね、うん、で二発目、浅田さんの浴衣、いいね、浴衣と友情の、操られてる時ね、ですです。で3回目がバーサークヒーラーね、かっこいいね、うん、でそれに対抗した俺はまさかのアスナの水着バージョンだった。これはね、ほんとエルカチャンネルを見てくれてる方々に判定してもらいたいね絶対こっちだってこれは確定してもらいたい。そして4回目、4回目がねすごかったの、あれ3回目が一番すごかったんだけど4回目もすごくて、浅田さんの水着バージョンね、ですです。そしてそれに対抗して俺が出したのが、全員集合F.O. さんとしてはもう、ね、それも捨てがたいね、こっちよね、捨てがたいね、ね、で最後5回目にやったのが俺普通にリーファに対して結城の水着バージョン、もうこれ言わなくてもね、まあね、なるじゃん、なりますね。で結果としてはこれちょっとどうかなと思って、あの要はほら数が出ると思うのね、このこういうウェハースに入ってるやつって、うん、なんで正直あの大したことないかなと思ったんですけど、意外に意外すごかったね、すごかったね。やっぱり特に3回目か、これの2つが出た時はびっくりだね、これすごかったね。いや、いっぱい入ってるとは思うよ、でも、うん、10個の中に入ってるとはね、まさか。そうね、でこの中でそうだな、まあこれってさ、あの要は普通にあるカードゲーム、あの、うん、バイスとかそこら辺にとはちょっと違うから、うん、完全におまけのカードなんだけど、うん、あっち風にこれを並べるんであれば、う
こんな感じになりますよ。まあ大体こんな感じの並びではないかと思います。もしかしたらね、ここら辺が違うかもしれない、うん、もしかしたらアスナが上に行くかもしれない可能性が、ここに上がる可能性はあるんですけど、正直何とも言えないので、今のところこんな感じに並べてみました。今回たった10個だけ抜いたんですけど、なかなか内容的には濃いかったんじゃないかと思います。どうですか？まあ俺個人的にはもう十分ですよ。十分です。もう十分です。はい、じゃあ追加であと24個買いに行きましょうかね。はい、行こう、もうはい、ということで今回の動画はここまでです。俺にかかって